トマピーです。そして開封大好きおしろです。動画を見てくれてありがとうございます。まだの方チャンネル登録お願いします。お願いします。今日やっていくのは第2回エロスリ判定やっていきます。はい、表の理由といたしましては、はい、カードショップやカード大会なんかでね、はい、エロだから、うん、みんなの害悪だから、うん、やめてほしいみたいな、こういうスリーブちょっと子供とかも来るカードショップとかで使うのやめてほしいみたいなカードゲーム業界の問題あるじゃないですか。いや、よくないね。よくね、まあ、よくっていうか、まあ、昔の話だけど結構最近はあんまりないけど、よくないね。まあ、うん、ちょっとみんなのね、公共の場でエッチなのを使わないでねっていう。使ってほしいね。でもそのエッチっていう定義が難しくて、まあ、18禁は、うん、もろダメじゃん。その18禁って書いてあるような商品はまあもろダメだとして、うん、18禁とかじゃないなくて、例えば少年誌とかで許されてるような範囲でもエロってあるじゃん、うん、ああまあそうです ね。だからそこら辺のそのまあ個人的解釈によって変わるかなみたいなあたりをちょっとこうカード海賊王さんで買ってきたランダムモヤスリを5パック開封しながらその辺をこうジャッジしていこうじゃないか、語っていこうじゃないかっていう回です。で、ぜひ視聴者の皆さんにも一緒にこう考えてほしいんですけどね、うん、これはありなしみたいな、うん、エロ、セーフみたいな、うん、なんだけど、裏の、まあ、理由といたしましては、はい、第1回やった時に僕と吉弘さんが、うんまあ、感覚分かれすぎてて、正直めちゃめちゃ面白くて動画も結構見てもらえたんで、うん、もう一回やってみちゃおうかみたいな、まあ、あれ結構楽しかったね、はい、エロもたくさん見れるのはね、とても楽しいことなんで、はい、そんな感じの回でございます。まあ、ちょっと YouTube 的アウトラインはまあモザイクかけますんで、そこはご安心ください。ああいい、ね、はい、ちなみにまあ吉弘さんは結構もう何でもエロい目で見てる、ちょっと語弊がある、何でも、うん、何でもエロ判定みたいな感じだった前回のおさらい、まあ、エロいよあれどう考えて。 俺は、うん、あのコメント欄の皆さんと感覚一緒っていうか大衆派だった。だから大衆派の意見が知りたければ、まあ、トモハッピーを参考にしてください。で、念には念をでケアしたければ吉弘さんの意見を参考にするみたいな、そんな感じで見てもらえればいいんじゃないかな。まあエロいけどね、普通にどう考えても。そうだから、エロって思われる、たまにでもエロって思われるものを使いたくない人は、うん、吉弘さんの意見を参考にした方が硬いよね。ああ、まあそうですね、多分ね、うん、はい、ということで早速やっていきましょう。レッツ開封。開封、はい、ということで今回こちらね、うん、これ5パック買ってきました、はい、そしてね、この5パック以外にも最後に、うん、あの念のためにあのスペシャルスリーブ用意しといたんで、おちょっとそちらも判定していきましょう。いい、はい、じゃあお願いします。1パック目、エッチなスリーブ出てこいや。いきますよ先生、はい、いきます。せー、あ、裏いいね、裏裏裏裏っす、はい、こっちから開ければ表、せーの、あ、もうエロいよ。いや、これエロいよ多分、もう普通にエロい、もう色合いがエロいもん、これは、うん、やばいよ結構。髪の毛はロータスつけてる、まず。え、やばくない？え、全裸？ロータス引いた！全裸？ロータス、でも、え、ピンクロータスじゃないこれ。え、エロ。ピンクロータス。何が出てくるんだよ。アジサイ？違う、ロータスや。これやばくない？まず顔だけ見てみる。顔だけ見て。俺すぐ行きたい派なんで、ちょっと早く行かせてくださいよ。まず表情。あ！あ、これはまだエロとは限らない。いや、もう絶対これはね、もう。いや、だって普通の表情じゃん、なんか。ちょっと間抜けな普通の表情で、いやだ、それで着てないっていうので、ほら、頬あからめてない。ああ、それちょっとポイントありですね。頬あからめててうっとりしてたら危険度増さない、危険度増すけど、でもこれでいきます、はい、せーの、ドン、エロこれはエロい、これはね、マジでエロい。いやいや、これこのこれでやるから吉田さん、あ、誘導しないで、あ、誘導しないで、てか胸でっけえなこれ。いや、ちょっとこの胸も、まあでもこれ水着じゃん。水着とかも下着とかもどうでもいい、ただエロい。いや、でも乳首強調型なんだよな。あ、本当だ、これはちょっとやばい。さすがに上は別に普通に水着じゃんってやるけど、下がね、あとこのなんか半ウォーター半浮上、そうそうそう、わかる、このウォーター感ダメだよね。え、これね、ちょっと俺は片足しなくていい、はい、せーの、一回せーの、あ、いいよ。え、まあ、どっちがエロ、丸がエロ、うん、あ、OK、丸がエロ、エロで、うん、カードショップで使わない方がいいんじゃないっていうエロが丸、それ言い出したら何でもエロくなっちゃうねみたいなのは罰だ、セーフ。まあ要は丸がエロなのね。丸がエロ、わかりづらい、はい、オッケー、丸がエロで、まあ使わない方がいいじゃないっていう、はい、せーの、そりゃそうだろ。この水に使ってる部分あるじゃん、これはエロだわ、ここが、これはエロだよ。そう、あの水を感じてる部分と水を感じてない部分が、ここが境っていうのがもうエロすぎるよ、これはダメだよ、けしからん。でもなんかこれ、はい、次行こう、でも次行こう、卑猥だわ、次行こう。いや、エロい、うん、これはエロい。え、これのないぞ。いや、前回のどれよりもやばい、うん、エロだよね。
うーん、でもエロはやっぱみんなで見た方がいいと思うけどな。いや、カード屋で使わない方がいい。そう、そうマジで。俺はなんか、一人で見たいけど。コミュニケーションゲームだから、コミュニケーション取ってもらえる相手が出るよ。なんかあなたのそれいいですねみたいな。あ、コミュニケーション、また顔から。あー、いいね、これメイドですね。封入する向きが分かってるよね。こっちから開けて、そのまま取り出すと出てくるのよ。メイドですか。例があるのよ、メイド。これね、何の関係のメイド。ちなみにね、はい、エロかどうかはともかくさ、はい、メイド好きなんですか。メイド好きなんだよ。メイド好きなんだよ。あの、秋葉原の事務所を移しちゃうぐらいだから、俺来てから一回もメイドカフェとかメイドガールズバー行ってないけど、いや、とにかくメイド姿って可愛くない。俺ね、メイドあんま刺さんないんだよ、大前提として。あ、じゃあ吉野さん逆パターンあるかもしれない。もしかしたらあるかもしれない。2人ともエロ選んだことか、吉野さんだけエロ選んだことしかないんだよ今、履歴上。逆あるかもね。俺がエロ選んで吉野さんがセーフ。ふわふわしてるとね。あ、これはね、いや、なんかもうダメだ、絶対、絶対だよこれ。顔、あ、もうほぼあからめて。いや、これはね、やばいやばい。これモザイクあるよ。これちょっと行こう。モザイクあるよ。え、これやばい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 、もうこれ過去最強ですね。あー、いいね。あるよこれ。え、横たわってんのこれ。ソファーじゃない、ソファー。あー、もう、え、ソファーに横たわってないこれ。やばいよ、やばい。いきますか、一目に。せーの、ドン。おー、え、ちょっと待って、ソファーに、普通にソファーに寝転がって。いや、絶対男いる顔だろこれ。はい、行きましょう。え、なんで。あー、なるほど、判定ね。はいはい、行きます。せーの、そう、エロくないのこれで。セーフ。なんだ、さっきのよりダメだろ。さっきのよりダメ、うん、マジで。露出部分こっちの方が8割ぐらい多いよ。でもなんかそういう人生もやろうとしてるもん。眠いもんの顔じゃないもん。だってまあ顔がね、うん、確かに。あとこの太もものむっちり感ね。確かにソファに横たわってんのはさ、うん、そういうことなんだ。頬あったらね、そりゃそうでしょ。でもさ、それってよく見ないと分かんないじゃん、まあ、パッと見は、うん、パッと見はエロくなくない。普通に服バッチリ服着てるし。どんだけぼやかしてみたらだよ、もう普通に。これ、うん、やっぱ俺、セーフだね、うん、これは。あの、セーフです。セーフ。あ、違う、セーフ。マジで。あ、違う、バツがエロか、前回、バツがエロか。うん、バツがアウトだね、ごめん、バツがアウト。じゃあ、セーフ、セーフ、セーフ。これは、セーフです。これの方がアウトだろ、はい、どう考えても。それは勝手に自分の想像の中でエロくしてるだけで。いや、勝手にも直接的にはエロは入ってこない、うん、なんか小学生がやるギャルゲーである描写っていう感じ。これが、うん、いや、分かるよ、これはボーダーライン。じゃあ、分かった、俺考えを改めるわ、うん、これアウトです、うん、アウトだよ、アウト。まあ、際どいならやめといた方がいいなっていう。いや、俺はちなみにアウトだと思うけど、カードショップではみんなと楽しんだ方がいいと思ってる派だからね。それはめんどくさいな、うん、難しいんだよ、これは。エロか、うん、エロくないで言えばエロくない寄りなんだけど、これは、うん、カードショップでは使わない方がいいんじゃないかな寄りでもあるから、うん、だからもうボーダーラインだから迷うぐらいなら使わない方がまあハッピーだよねっていう考え。だから、まあ、一審査員としてこれはなしだって断言する気はないけど、これは迷った結果アウト。俺これつけてたら素敵なスリーブですねって言ってね、話盛り上がるなと思ったけど。ここでの定義は、うん、エロいと思うものはカードショップで使わない方がいいっていうのはもう定義、絶対の方、はい、エロいと思うけど、うん、使ってみんなで楽しもうはもうその派閥の考えは今回含めてない。あー、なるほど。だから結局吉野さんがその、うん、ちゃんとエロいのか、うん、まあ、エロ要素がちょっとあるぐらいなのか、どっちで思いますかで。じゃあエロいです。はい、じゃあアウト、うん、え、2分の2でアウトだよ。そりゃそうだろ、すげえ。やっぱセーフなもんが出ないでしょ。はい、いきます、次のエロいも見ようぜ。お、え、メイドアゲイン、メイドアゲイン。え、俺この髪の毛のこっちのが多分さっきより刺さる、個人的には。まあなんか、あ、この髪の毛の質感、うん、健全。あ、でもこの髪飾りついちゃったら一気に健全度が増してくる。しかも、あ、いや、これは大丈夫でしょ。でも頬赤いからまだ油断はならない。これでも下全裸かもしれない。え、ああ、さすがに露出ゼロやで。はいはい、新さ。じゃあ行きますか。はい、せーの。え、全くエロくないで、何がエロいこれ。まず俺、これって例えばこうなってるするじゃないですか。じゃあそうなってないか。違う、ま、いや、まずあのそうなってません。このタオルって、うん、俺多分そのトイレかなんかのメタファーだと思うんですよ。そのひ、あの、なんつうんだろうな、比喩みたいな。え、これ動画を面白くするためにこれマジで言ってます、マジで言ってます、これ本当にマジで言ってます。全然エロくないやん。これ多分作者はトイレかなんかを想像してるんですよ。聞く耳が持てない。だって髪の毛外跳ねだし全然エロさ感じないじゃん。
なんかここに込められてるそのイラストレーターの意図みたいなのを読み取れないですか。これはただ座って旅行を準備してる女の子の絵に見せたフェチズムがすごい込められてます。これ本当です、マジで言ってます。はい、以上、審査員吉野さんのご感想でした。じゃあ次行きましょう。ありがとうございます。異常者を見てる感じで割れましたね。本当にマジで言ってますからね。割れました。これ作者の人いたらマジでコメントしてください。それでも隠れ要素でしょ。隠れてんだったら言い張っていい。じゃあそのインスタエッグを読み取れるかどうかが、次行こう、次行こう。なんだそれ、はい、次行こう。呆れるな次行こう。これはもう大丈夫だね。あ、これはセーフだわ。これはセーフでしょ、これはセーフでしょ。あ、これは大丈夫よ。アーケードゲーム対応してるし、アーケードゲーム対応って、アーケードゲームってゲームセンターにあるやつだから、うん、イコール公共の場所、公共の場にあるゲーム対応だから大丈夫だ。はい、せーの、あ、よかった。さすがにこれ、さすがにこの白い丸っこいのがとか言われだしたら俺切れちゃうよ。いや、これはねちょっとね、どこまでもエロくないよね。でもね、1個あるとしたらね、歯かな。歯だから、この絵の中のその作者のこだわり部分って、俺目と口しかなんか見当たらなくて、で口はやっぱちょっとエロいなって思うから。でもこの俺はこの上着のさ、ボタンの垂れ方が結構リアルだなと思うよ。まあそうですね、まあまあ確かに捉えてる。あ、いいですね、そのあれはいいですね。あ、いいんだ、うん。はい、じゃあラスト、サイレン来てるからやばいよ。エッチサイレンがやってきた。でもさ、これあれだね、本当に18禁みたいなやつは出ないことが分かってきたな、このオリパ。何が出るんだろうなって恐れてたけど。あ、何これ、実写5パック目、はい、いや実写ではない。これやばいよ。何がやばいかって、うん、スリーブが黒枠じゃん。はいはいはい。つまり、うん、エロすぎて黒枠で引き締めてる可能性あるよこれ。なるほど、ありますね。あるありますね。あ、結構デカ顔ぼやけ気味の感じだね。おあ、眉毛細いな。いいじゃん、眉毛細い子かわいいよ。いや、太くてもかわいいよ。ほう、これ馬娘じゃない。これやばいな。なんかさ、肌は露出してる方がエロいけどさ、うんうん、顔はちょっと隠れてる方がエロかったりするよ、ね、やばい。もう、もう結構今おでこガーンさ、うん、髪の毛上げて、おでこガーン上げてるとクールとかビューティー、うん、なんか、ま、美人とかさ、かっこいいにはなるけどさ、うん、この顔はね、しかも半目隠して明らめてるときたもんだ、うんうん、艶感がやばいもん、この衣服の。これ多分巨乳でさ、はいはい、巨乳で胸のとこもなんかさ、ツヤツヤ描かれてそうじゃん。服着てるね、でもちゃんと。あ、でも待って、一般の女子が着てそうな服を着てる。いや、これはね、エロい。いや、これ、これの意味、これ言わないで、もうこれの意味。はい、はい、じゃあ出して、フライングした。出して、出して、はい、ちょっと待って、ファイナルジャッジメントタイムです、はい、せーの、大丈夫でしょ、さすがに大丈夫じゃない。いや、これね、はい、服の質感が、はい、すごい、なんつうんだろうな、リアル、フェチズムが込められてるんですよ、うん、服の触った質感と、うん、服を通して感じる温かさみたいなのをな、感じろみたいなのをものすごい俺訴えかけられてる。ていうかさ、なんか普通にさ、うん、イラストめっちゃ上手だな、これ、うん、そう、だからもうそれも相まって、うん、まあ、みんなやっぱ顔にその目は最初行きがちだけど、俺それ以上にこの服、俺多分この作者これ描くためにこの服買って触ってると思う。んだから何がエロいの。だからそんだけその服に、うん、だからリアルな素敵なイラストじゃん。だからエロいじゃん、そんだけそこにこだわり持ってて、だから俺にそのもう今触ってもないのに。こだわり持ってるとエロいの。エロいっすよ。だからどこにこだわり持ってるかによってはエロいっすよ。ああ、うん、エロい、エロくはないでしょ。でもいや、エロいな。それは言ってることわかるけど、ずれてるなって思うな。吉野さんがずれてるよ、一般的には。いや、わかんない、一般、そのコメントに、うん、一般という概念。前回のコメント見た？見た。誰もいなかったよ、吉野さん。いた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 、逆じゃないよ。逆、前回の見た時に、みんな1対4、1対4ってトモハッピーさんと同じみたいな感じだった、みんな。マジレスすると、じゃあマジレスするよ、今回のね、うん、総評。本当にエロい。今回の総評、うん、マジレスすると、うん、まあ、僕はこれだけエロに入れましたと、うん、これ本物にエロい。で、実際は、実際は俺個人的にはその個人的にはどれもエロくないし二次元じゃんだって。いや、もう今の発言編集で使ってね、二次元じゃんってやつ。なんか二次元じゃん、二次元じゃん、二次元にエロ感じないし別に。おお、なんかそのそういうスイッチ入れて本当に18禁の漫画とか18禁のそのゲーム、ビデオとか見れば
スイッチ入れてみればエロは感じるけど、うん、個人的にはその二次元の静止画で服でちゃんと大切なところも守られてるし、何も個人的にはエロくないんだけど、これだけはカードショップで使わない方がいいレベルのエロは持ち合わせてるかなっていうのが俺の感覚だから、まあ1個しかだからその自分の個人的感覚と1個しかずらしてない。ただこれはまあ露出が多すぎるんで使わない方がセーフでしょっていう感じ。これはギリギリだったからまあ迷うぐらいならやめた方がいいかなみたいな。まあでも今のトマッピーの発言が普通にこれ動画で使われるんだったらお反論しなくても大丈夫です、うん、もうこれだけ聞いたら味方がいっぱいいると思うので、あの普通にエッチだよこれ全部。今日出たのはまあとりあえず俺が2票、うん、俺が2つね、うん、で吉弘さんが、まあ、一応これはセーフ、これ以外、これ以外が、うん、エロいと、うん、あと俺この人のエロ本読んだことあるじゃん、はい、あ、そうなんだ、うん、あ、これはあそれで連想したと思う、そうそうそう、あこれカードショップで使ってもセーフということで、皆さんはどう思ったのか教えてほしいんですけど、はい、で今日これ最後ね、最後、はい、これちょっとあの元々この事務所にあったスリーブなんだけど、はい、こちらジャッジしてください。え、見ていいの？はい、行きます、はい、せーの、ドン。うわ、すげえ、エロ。え、下さんカードですよね。これ下川さんの新しいグッズ、新しいスリーブで、うん、まあ、ウームさんも多分 OK してて、ウェブで販売されてるんだけど、うん、まあ、普通に動画とかでも使われてると思うんだけど、うん、じゃあ一斉に、はい、せーのすげえ、もう吉弘さんの無理やりエロやってるショーみたいな。これも無理じゃないのよ。何何何、え、だしもさん見たことありますよね。しもさん見たことある、あ、水着見たことありますよね。で、やっぱそれを連想しちゃいますよね。違う、これの話してんだよ、その。だから、想像の先にあるものの話はしてなくて。いやでも、やっぱ、出てきちゃうからな、どうしても。え、もう売ってください、俺これめっちゃ欲しい。売らないよ、これだって。メッセージ入りのプレゼント。うわすげえ。そう、ほら、ちょっと。え、なんで俺にはないの？会ったことないか、しょうがないけど。会ったことないか、しょうがないか、しょうがないけど。エッチだね。お、いいな。トマッピーさん、ついに、ハゲハッピーになってしまいましたね。私は、うん、某動画でのジェイス愛犬の鳴き声が忘れられません。これまでもらったハッピーちゃんとお返しします。下川チャンネルということで、優しい、温かいメッセージをハゲハッピーにいただいてありがとうございます。こびていく、はい、ありがたい、うん、で何がエロい、下さん、下さんがエロくて、うん、下さんを想像しちゃうと、あ、やっぱエロいんじゃないですかね。エロくないよ、健全だよ。なんだよ、ざけんなよ。くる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 回して、めちゃめちゃ健全じゃん。これくるくる回したくなるデザインだね。うん、ね、めちゃ健全じゃん。さすがに大丈夫、さすがに超セーフです。はい、使ってください、どんどん使ってください。え、だんだんエロカードやめ使うなってお前言ったな、これ。じゃあ待て待て、あのね、カードゲーム YouTuber さんの健全な素敵なグッズ、じゃあ 俺が持ってたらいいなって思うけど、俺持ってないからなんか羨ましくもなるから、うん、使わないでほしい。ちょっと俺なんか大事なコンテストをやるときは、ここね、うん、吉野さんだけは審査員頼まないです。今決めました、ありがとうございました。絶対飛びに行くわ、何でも行くわ。はい、ということで今日のが以上です、はい、皆さんの、うん、ご感想をですね、コメント欄でぜひ教えてください。教えてね。せっかくね、ここまで見ちゃったからには皆さんの考えも知りたいですね、どんな風に思ってんだろうね。はい、教えてください。教えて、チャンネル登録、動画の評価もお願いします、うん、そして開封大好き吉弘のチャンネルも、概要欄にあると思うのでチェックよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。また明日、バイバイ。